起きなさい。起きなさい。本当に蹴り落とすとは。見えないのだ。触れる場所も定まらない。気泡も耳は聞こえるはず。言葉は聞き取れるのではないか。我の寝床を占領して熟睡しているのだ。無視できるはずもない。彼は自分のそばに置きたくても置けないものをこの金の屋敷に幽閉する。我もそして気泡もそうだった。外は護衛が見張っている。鎖を切断したところで逃げられない。無駄なあがきは不要だ。気泡はどうして我と同じ目に。彼は人並み以上の忍耐力を備えている。それを知らず行動したのであれば、すべて計算していたとは言い難い。義国の暴子を、自分の愚かさに嘆く必要はない。いちいち嘆いていては、キリがないというもの。気泡は我を知っている。我が気泡を知っているのはおかしなことか。なぜ消費地区を盗もうと。笑えるほどにくだらない嘘だ。真に地形を操るのは春庭の五番。消費地区はそれと共鳴できるだけの代物。一を聞いて十を知る。その通りだ。あの日、気泡が盗み見した盤面は、まだ覚えているか。我は気泡を待っていた。碁石には水脈の力が秘められ、五番の目は河川の数々を示している。つまり、碁石で地下水脈を操り、地表のものを動かすことができる。今回の対局は、魏軍が閉じ込められた山河局そのもの。勝利の手を問おう。対局中は、
全貌が見えず迷うことが多い。目を閉じて心の中で打つといい。そうすれば必ずこの状況を打破できる一手が見つかるだろう。囲碁を打つのはなぜだ。人助けのためであれば、誰をどうやって何人助けたい。天下が乱れ、戦いが繰り返される世だ。道徳は失われ、臣が君主を殺め、弟が兄を殺め、国と国が殺し合い、古の西欧が備えていた美徳の欠片もない。自分が身の程知らずだとは思わないのか。気泡はこの乱世でも古の西欧の教えを守っているのだな。気泡が主君ならきっと名君になれるだろう。その執事とは各将軍か。彼に会いたいのか。わかった。手伝おう。気泡の故郷では西欧の教えをどのように守ったか聞かせてもらおう。関係している。春帝の五番の力は本来洪水から人々を守るためのもの。つまりあの時代の断りに基づいているというわけだ。気泡と話す時間はとても楽しい。しかし対局はいずれ終わる。さあ今がその時だ。根の刻は護衛たちの気が一番緩む時。庭石を動かし逃走経路を作ろう。我の用意した桃源郷に魏軍は避難しているだろう。その場所は三河の陣の地図に記した。ああ待っている。礼を言う必要はない。気泡を助けるのは自分自身のためでもある。この地図をある場所へ届けてほしいのだ。